こんにちは、名古屋大須のアビシルバーズです。今回ですね、ご紹介いたしますのはこちらのオーストリッチになります。でこちらの財布なんですけれども、実はですね、これカバンだったんです。現在使われているのがオーストリッチのお財布で、かなりこう使用感が出てきてしまったので、新しいオーストリッチのお財布が欲しいなっていうことになったんですけれども、で奥様の使っていないオーストリッチのカバンがあって、奥様の方がこのオーストリッチのカバンはとってもいいので、これを利用できないかっていうことでご相談いただいて作ったお財布になります。なのでカバンの方の革を利用して作っておりますので、カバンの方の画像に関してはこうちょっとここら辺に載せたりとかですね、編集の方で入れるんですけれども、こんな感じで全部パーツパーツになりました。かなり今回ですね、こうシンプルだけども中もオーストリッチっていうインパクトのある財布ができました。でこの形に関しては現在使われているお財布と全く同じなので、その同じようなお財布の形作ってほしいということで作りました。でこの横の部分もオーストリッチ、中もオーストリッチっていう結構贅沢なお財布になっています。この部分までですね、こっから先はベルベットみたいな風になっておりますけれども、なんでかというとカバンの大きさがあって、カバンの大きさがそうですね、20センチ30センチくらいですかね、きっちり取れるところがこの大きさしかなくて、あとはパズルのように組み合わせていいところを取って、なので本当は中の奥の奥まで使いたいんですけれども、こう使用できる革の量が決められているっていうこともありまして、なんとかこうパズルのように合わせて型も作ってっていうので出来上がったお財布になります。これですね、1枚革であるんですけれども、このボタンのないタイプなので、少しこう外の部分は多めに取らないといけないので、かなり量がいります。結構シンプルな財布なんですけれども、ここも見ていただくと分かるんですけれども、ここ1枚で使ってあります。ここですね、ここ1枚です。なので職人がカバンも出来上がった製品の中から新しい財布っていうのを作るので、通常は革っていう1枚の革になっているまっすぐな状態でやるんですけれども、これはわざわざカバンを解体して1枚の革にして作ったものになります。なので材料費としては安いっていうんですかね、材料としてはお客様がお持ちのものなんですけれども、手間が普通に新しく作るお財布よりも手間が2倍にかかっているんですけれども、まあ、せっかくあるものを使いたいということでオーダーいただきました。でうちの商品はこのようにダブルステッチがこう得意な工場なんですけれども、このようなシンプルな作りも実はできるんです。でこのミシン目とかですね、この横のこのエッジのものとか結構綺麗にできています。最近はですね、このようなオーダーも受けたまわるようになりました。
もし、こんなの作れるかななんていうご相談がある場合は、 YouTube の概要欄の方に URL が、ホームページへの URL がございますので、そちらの方からご相談いただければと思います。よろしくお願いいたします。